はい、今日は皆さんにスプリントトレーニングの組み方について紹介していきます。皆さんはトレーニングをどのように組んでいますでしょうか？それとも誰かに組んでもらったものを実施しているのでしょうか？練習メニューはその人が成長するのか、はたまた失敗するのか、その全てを担っていると言っても過言ではありません。皆さんに先日アンケートを取りました。皆さんが知りたがっているのはこの練習メニューの組み方。今回紹介するのは過去にも紹介したことのあるスプリンターのスピードを構築するためのトレーニングを研究した文献を172号集めたレビュー論文。こちらをベースにアメリカやイギリスで主に実施されているベースのあるトレーニングメニューの組み方、基本を4選ご紹介していきたいと思います。もちろんですね、トレーニングメニューは人によって合う合わないがあります。しかしですね、今回紹介する文献は1980年代から多くのトップスプリンターたちに実施され、そこから広く普及していった内容です。また今回の論文は2019年時点のものですので、一部が覆っている可能性もあります。これらのことを承知の上ですね、この動画から多くのことを吸収していってください。スプリントトレーニングの組み方の基礎。1、スピード練は 95% 以上のタイムで行うこと。ベン・ジョンソンなどのコーチをしていたチャーリー・フランシスから始まったトレーニング理論です。後に1996年のオリンピックで金メダルを取ったドノワン・ベイリーや、世界大会でモーリス・グリーンと肉薄したブルニース・リーなどを育て上げたダン・ファフラもこれを取り入れています。基本的にスピードを構築するには高いスピードで走る必要があります。それはトレーニングの特異性の原則に従っています。つまり誰よりも速いスピードで走るということが目的の競技ですから、練習から速いスピードで走るのが必要だということです。しかしいつも自己ベストで走れるわけではありません。具体的にどれくらいのスピードで走るべきなのでしょうか？フランシスはスピード練は自己ベストの 95% 以上のタイムで行うべきだと提唱していました。これは例えば 100m が11秒の人の場合、 95% のタイムというのはスピードが 95% になるということなので、 11÷0.95、11.57 秒以上ということになります。よくありがちなのは 95% というと自分の努力度、自分の感覚で9割5分というのはこの辺だろうということで走ったりしますが、それは当てにならないということで、あくまでタイムで管理するようにしてください。逆にフランシスは 95% から 75% の間のタイムではスピードは構築できず、かといってベストにもならない中途半端なブラックホールゾーンと呼んでいました。確かにですね、この範囲では神経系の疲労が残ってしまう一方で、腱や筋肉への刺激、またフォームなどはこの 95% 以上で走った時と比べて再現できていない部分が多いため、フォームの練習ということにもならず、疲労を蓄積するという部分が多くなってしまうため、怪我がなくて普通に練習ができる健常者にはあまり有効ではありません。スピードを構築するためにはいかに練習を高強度で積むことができるのか、これがその人のスピードを伸ばす最も重要な鍵になります。ベースとなるトレーニングメニューの組み方、その2、スピードトレーニングは一本一本完全に回復した状態で行うこと。スピードトレーニングは自己ベストの 95% 以上、これを狙って走ることが大切だと言いました。じゃあこれで 50m の加速走で5本ウォークバックで走ろうと言っても、 95% 以上のスピードを狙うためにはそんなことはできません。レストを短くしてきつい練習をすれば強くなるのだと考えている人もいらっしゃるかもしれませんが、あくまでスプリントはスピードを伸ばすことに最も主眼を置くべきだと思います。短いレストでは 95% のスピードでは走れません。一本一本の最高速度を上げることを優先しましょう。参考としてベイリーのコーチだったダン・ファフラのメニューを見ていくと、 30m から 40m のブロックスタートでも1本あたり5分レストとっています。またチャーリー・フランシスも同様のことを述べています。 150m など短い距離の中では比較的長い部類にあたるこの距離では1本あたり15分のレストを取るのがおすすめだそうです。もちろんトップスプリンター、この場合10秒5以下のようなスプリンターと一般的な学生、12秒台から11秒台の学生ではスピードが異なるため、アマチュア学生の場合はもう少し短くなると思います。今回ご紹介するのは男子なら10秒台以上、女子なら12秒前半の場合のベストだと思ってください。それ以下の選手であれば、例えば長いものであれば 2,3 分レストを短くしても問題ない可能性が高いです。3. スピードトレーニングは48時間の間隔を空けて実施せよ。1で 95% 以上のスピードでのトレーニングが重要であることが分かりました。ならそのトレーニングをずっとやればいいじゃないか、毎日やればいいじゃないかと思うかもしれません。
確かに高校生くらいまでは特に気にせず毎日全力で練習していたという人もいるのかもしれませんが、これは好ましくありません。それは肉体は超回復と呼ばれる回復期間を必要とすることです。これは部位にもよるんですけれども、一般的に高強度でトレーニングした場合にはその筋肉が回復をするのには48時間かかるとされています。また筋肉を動かすための司令塔となる神経系も同時に疲れています。神経系の回復はこの筋肉の超回復よりも長い時間を必要としますが、これらを回復させて高強度のトレーニングの効率を上げるためには少なくとも48時間を上げる必要があるとチャーリー・フランシスは述べます。よってこの 95% 以上のスピードトレーニング、例えば月曜日に実施したとすれば水曜日、金曜日と1日間隔で開けていくことがベターだと考えられます。4、スピードトレーニング以外の日はアクティブレストにせよ。3で、スピードトレーニングは48時間以上の間隔を空けようと述べました。先ほど申し上げたように、月曜にスピードトレーニングを入れると、次のスピードトレーニングは水曜日、そして金曜日となります。この間の火曜日と木曜日は何をするべきなのでしょうか。基本的にはアクティブレストに当てます。多くの選手はここでベーシックなテンポ走を入れます。ここではですね、チャーリー・フランシスの例を取り上げます。彼のトレーニングの場合、テンポ走は芝生などで120メートルから300メートルをテンポ走でだいたい5本から10本。トップ選手なら合計が1500メートルから2000メートルのボリュームにします。2000メートルも合計走るのと思うかもしれませんが、皆さんの想像するテンポ走は大抵自己ベストの8割から9割くらいのペースになっている場合が多いです。例えば 200m が22秒の人は27秒とかで走っているケースが多いのではないでしょうか。しかしこれではですね、先ほどシャーリー・フランシスが述べたブラックホールゾーンに入り、筋肉の疲労回復にもならず、またフォームの最適化という効果もそこまで高くない、そういったゾーンになります。このチャーリー・フランシスが述べているテンポ走というのは、そのペースが自己ベストの 75% 以下のスピードになるということです。例えば22秒が自己ベストの人の場合は、テンポ走は 22÷0.75 なので29秒になります。よって29秒よりも速く走ってはいけません。それは神経疲労を極力抑えるため。神経系はですね、より出力の高い運動をさせようとすると疲労します。このテンポ走は血流の流れを促進して回復を早める狙いがあります。よってこれで持久力を鍛えようとかそういう狙いはありません。 70% でも自己ベストの 65% のスピードでもいいです。 200m を35秒とかかけてもいいです。この29秒よりもゆっくりとしたスピードで走るということが大事になります。ただこれはあくまでチャーリー・フランシスの理論です。エビデンスとしてはまだ不明な部分がこのアクティブレストの部分は多いため、このレスト方法にこだわる必要もないと思います。もう少しですね、本数を減らすなり、ドリルや動き作りだけするなり、いろいろなパターンが考えられます。最適なレストはまだ研究段階でありまして、皆さんの手でその正解をつかみ取ってください。はい、ということで、文献に基づくスピードトレーニングの組み方基礎4選をご紹介いたしました。皆さんいかがでしたでしょうか。そして、皆さんいくつ理解できていましたでしょうか。ただあくまでですね、このトレーニング方法をすれば全員が速くなるわけではありませんが、大まかな傾向としては、このようなトレーニングの組み方が今のところの正解だとされている内容です。次回はここからですね、実際にどんなメニューを、どのようにメニューを組んでいくべきか、メニュー具体例をですね、実際に取り上げながら皆さんと学んでいきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。